皆さんこんばんは、霧島競馬童話です。5月の11日東京メインレースは NHK マイルカップ G1 ですねの予想を行いたいと思います。見ての通り印はもう打ってありますんで、順番に説明しておきます。本命はねミッキーアイル、1600に至っては5戦、4勝2着1回、もうねほぼパーフェクト、まあ、パーフェクトといったらパーフェクト、連帯率パーフェクトなんですけど、まあほぼパーフェクトの競馬をしていると。でこの馬の、マイナス面っていうのが、まあ、東京での逃げ馬というのと左回りが初めて、輸送は、中山で一回行っておるんで、大丈夫だと思うんです。で他にね逃げ馬がねまあいるけど いるようでいないような分かんないですけど、スピードがね全然違うんで僕はねそのままね押し切っちゃうんじゃないかなと思っております。NHK マイルカップでね逃げて勝った馬っていうのを、カレンブラックヒルがねいるんでね、カレンブラックヒルもねこの前のねマイラーズカップね勝っちゃったんでね、これはねなんかあるかなと思ってミッキーアイルとりあえず本命です。もうガチガチですけどもうしょうがないと思っております。次にね紐的に穴を狙ってみようかなと思って、全然ダイスポではノーマークのマイネルディアベルを狙ってみようかなと思っております。このままね先行するんですよね。左回りでね、まあまあの成績、3戦して2着2回と、でその着外、まあ、4着以下1ってあるんですけど、それは KY2 歳ステークスの、逃げて、体レジェンドに刺されてそれでも 0.2 秒差に食い残って4着と、 0.2 秒差で、まあ、粘ったんならまあまあいいかなと。でその後々の、クロッカスオープンですね、これはねタガノブルグにねきっちりね、刺してるんかね、まあ、前に残ったっていう感じですね。タガノブルグが追い込んできたのを、先行して押し切ったという感じのレース、この時もいい足使ってるんで全然ねこの馬変えるんですよね。そのねアサヒフューチャリーステークス、フューチャリーステークスですねもう、0.4 秒差と全然そつない競馬をしてるんですね。前走のねニュージーランドトロフィーはね 0.7 秒差とね離されてはおりますけど、まあまあ右回りはねちょっと苦手と考えて左回りの方がいいというのであればここはね全然買い時かなと、買い要素満載だと思うんでここはちょっと一押しです。で次にですね、湘南アチーブ、湘南アチーブも全然、休み明けのファルコンステークス以外はほぼねパーフェクトなんで、朝日フューチャリーステークスの2着馬としての貫禄、そして前走のきっちり勝ったという、まあ、ニュージーランドトロフィー組があんまり来たというのはあんまりちょっと、ないと思うんで、まあまあ2着3着候補かなと思っております。でロサギガンティアは、皐月賞からの直行組は多分ねそこそこいいのかなと思っておりながらも東京の方が走るのではないかなと、右回りより左回りの方がいいかなと思いつつロサギガンティアを、まあ、4番手評価、そしてね、抑え的にはタカノブルグ、ベルルミエール、エイシンブルーズアイなどなどを抑えていこうかなと思っております。ベルルミエールあたりなんかは多分人気はないと思うんでちょっと美味しいかなと、左回りよりか右回りの方がいいかなと思うんですけどここら辺を走ってみないと分かんないんで何とも言えません。里のルパンもね買いたかったんですけど、まあ、金額に余裕があれば里のルパンもしくは、アトムもしかしたら体レジェンドあたりも、増やしていきたいと思うんですけどあまりにも点数増やすと、こっち金額になるんでやめておきましょう。まあ面白いと言ったらこのウィンフェニックスなんかが、ちょっと面白いかなと思っております。馬券的にはね、ミッキーアイル、マイネルディアベですね、湘南アチーブを3番手にロサギガンティア、エイシンブルザイ、タガノブルグ、ベルルミエールなんかを抑えちゃいまして、
馬券手は、3連単フォーメーションで1着をミッキーアイル、そしてね、マイネ・ディアベルと湘南アチーブと、ロサ・ギガンティアを2着付けですね。そうですね。そしてね、2、4、5、6、16、7、17を、これ6点になるんで、1つに当たり6点になるんで、3連ターンフォーメーションの18点買いを500円買おうかなと思っております。まあ、普通にね、多分ね、ここら辺5番4番あたり来てくれたら当たるのではないかなと自分では勝手に思っておりますけど、もしかして17が2着に来て、まあ、ベルミエルあたりなんか来たらもう10万馬券いっちゃうんじゃないかなという、まあいかへんかな、まあ、6万か7万ぐらいかな、まあ思っておりますんで、まあここら辺面白いかなと思っております。3着候補ぐらいにもね、ベルミエル来たら面白いかなと、まあタガノブルグあたりでもいいんですけどね。まあ何せバイネルディアベルをがまあ2着に、せめて3着には来てほしいかなと。まあ、NHK マイルカップの予想はこんな感じになりました。そうですね。他にもね、土曜日の京都大商店、茶は京都新聞杯、3歳のレースですね。それと、日曜日に行われる新潟の新潟大商店の予想も、行っておりますので、ぜひね、そちらの方も見てもらえれば嬉しいかなと思っております。全然ね、当たらない競馬予想をしておりますけど、本人めっちゃ必死で頑張っておるんで、いつか開花することを祈って、毎回予想を行っております。全然ね、面白いこととかね、いいこととか全然言ってないような気もしますけど、ぜひね、コメント欄に、この馬よく拾ったなとか、一言ね、罵声はいりませんけど、そういう、惜しかったねとか、投げてくれたらちょっと嬉しいかなと思っております。こんな感じで NHK マイルカップの予想でした。皆さん競馬の予想頑張ってください。それではまた。